がなんか長いのが出てくる。なんかアメンボがいるね。怠け者とかいないの？怠け者じゃない。何しようとしてんだろう。なんか虫たちになんか気づかれないよね。そうね、見てみたい。おっ！寒くなったんじゃないやっぱり。ようやく。
大喜利してる今。絶対今楽しかった。うん